神は越えられない試練を与えない。でもそのちょっと壁を登るための道具少なくないですか？諦めたらそこで試合終了だよ。いやなんか勝手に試合始まってたんですけど。ピンチはチャンス？結果論じゃん。天才とは 1% のひらめきと 99% の努力である。これ言ったのはエジソンだよね。天才だよね。じゃあ逆に説得力ないじゃん。凡人の気持ちわからないっしょ。神は越えられない試練を与えない。でもそのちょっと壁を登るための道具少なくないですか？諦めたらそこで試合終了だよ。いやなんか勝手に試合始まってたんですけど。ピンチはチャンス？結果論じゃん。天才とは 1% のひらめきと 99% の努力である。これ言ったのはエジソンだよね。天才だよね。じゃあ逆に説得力ないじゃん。凡人の気持ちわからないっしょ。